が今回のコラボポスターになるわけですね。で左手、まあ、映画の中にはすごく純真なですね女子大生、恋愛を知らない女子大生アナが出てくるんですが、まあ、そんなアナのキャラクターにぴったりなんじゃないかということで人気の女性芸人さんが鼻から下で映ってるわけです。で右側こちらはですね今回の映画の中の CEO のグレイが非常にこうイケメンでそれで洗練されてるっていうところで、まあ、ここが2人が恋に落ちていくわけなんですけれども、そのイメージの俳優さんとして鼻から下でこんな風にポスターを作成いたしました。したんですけども、ここだけ写真撮られるのは人生で初めて、どこまで近づけてるのかなっていう不安もありつつ楽しみもありつつ、なんかどういう風に自分が今日撮った写真とかが近づいてるかなっていう楽しみはありますけどね。皆さんお気づきの通りポスターでアナに扮していただいたのは森三中の黒沢和子さんです。よろしくお願いします。黒沢さん、実はもうちょっと左に体を向けてもらった方が正面になるんですよ。なるほど、よろしいでしょうか。そっちじゃなくていらっしゃいます本当に、いらっしゃいますよね皆さん。そうですね、ちょっと多分前に映像を見させていただいたんですけども、はい、ちょっとここにシャドウ入れすぎて面長になってるところが多分若干あったと思うんですけども、すいません。いやとっても素敵でございました。さて今日ついに、はい、コラボっているポスターのこう、まあ、今回のですよ、はい、グレーに扮していただいた男性ゲストさん、はい、そうなんですよ。イケメンです。本当ですか、大丈夫ですか。イケメンです。今なんか恵比寿さんとかじゃないですよね、心配なんですけど。自称イケメンとかでノンスタイルの井上くんとかやめてください。吉本内で片付けるのやめてくださいよ本当に。一般的に見ても、はい、イケメンじゃんっていう人です。本当ですか。黒沢さん喜んでいただけると思いますよ。どうですか今のお気持ち。いや信じていいんだったらちょっと、でもあんまりいい経験ないんでそういうことで。はい、男性ゲストの方です。アンガールズ田中くんとかやめてくださいよ。さあ謎に包まれた大富豪グレー役に扮していただいたのはこの方です。どうぞご登場ください。ちょっと待って、この光だけが入ってくるんでパチパチ言ってる。好きだ。いやめっちゃいい匂い。どうしよう。今ささやかれました。好きだ。ちょっと待って、めっちゃいい匂い。ちょっとすごい五感がこう研ぎ澄まされますね。ほら大丈夫そうな気がしてきましたよね、はい、うわすげーいい匂い。よかった。じゃあちょっと男性ゲストさん、まだ黒沢さんにバレたくないのでリアクションで、すいませんが記者の方々に挨拶していただいていいですか。あ、丁寧に今ね頭下げていただいて口がパクパクしております。よろしくお願いします、はい、ありがとうございます。うっすら聞こえたよ今。さあではせっかくなのでちょっと黒沢さんにこうちょっと体の向きを男性ゲストさん、はい、向き直らせてあげていただいて。ちょっと ちょっとね、ちょっと大丈夫ですか黒沢さん、今から興奮してますけど。すげえいい匂いなんですけど。ちょっとすいません、すいません、ちょっと普段嗅ぎ慣れない匂いが
あれ多分じっとしてもらった方がなんか取れるみたいですよ。じっとしてもらって。え、ちょっと待って、え、めっちゃいい。わーわー、え、いや、水本さんじゃないですか。どうもこうぞ。いや、恵比寿さんとか言ってすみませんでした。恵比寿さんじゃないです。あ、うわ、溝端です。あ、どうも溝端です。はい、ということで改めまして溝端淳平さんです。よろしくお願いします。すげえいい匂いです。離れたと思ったら今近づいてきました。はい、うわ、すげえ、うわ、ありがとうございます。ありがとうございます。すごい。あ、どうですか黒沢さん、今のお気持ちは。あ、いや、大丈夫、大丈夫、持ってますか。すみません、はい、今のお気持ちはいかがですか。いや、あ、なんか、あ、なんか全然想像した方と違ってびっくりしました。芸人さんだと思ってこう行こうと思ったんですけど、はい、全然良かったです。やらなくて本当に。なんかすいません、逆にむしろ。すいません。すいません、なんか。すいません。完全に目がハート型に変わりましたね。本当に。お会いした時、ひな壇の時ゲストにいらっしゃってて、後頭部しか見れてなかったんで、今日初めてよ。あ、めっちゃ男前だなって思います。いやいや、すいません。じゃあちょっと今のお気持ちをぜひね、黒沢さん。はい。あ、すいません。はい。ちょっと、この気持ちを、歌わせていただきたいんですけども。本当ですか。その歌に行くっていうのも忘れたぐらいすごい緊張しました。